かくて、ムン・ジェイン政権は、北朝鮮の代理人になり下がる、武藤正俊、元在韓国特命全権大使。7月23日、新しい統一部長官候補に指名された、李仁栄、イ・インヨン氏の人事聴聞会が国会で行われた。統一部は、朝鮮半島の南北統一や北朝鮮政策の事務を司る官庁で、そのトップに立つ人物の思想信条は、韓国の対北朝鮮政策に大きく影響を及ぼす。そこで、この会合での李仁栄統一相候補の発言を中心に、李候補の思想傾向、政策を予想、分析してみたい。北朝鮮が期待する統一相候補は、元新北団体議長。北朝鮮の対南宣伝メディアの自由新報は14日、韓国のインターネットメディアの自主日報が8日に掲載した試される前代表、全国大学生代表者協議会議長という記事で、前代表の第1期と3期の議長、李仁栄氏と任正則、イム・ジョンソク大統領外交安保特別補佐官について取り上げたことを報じた。前代表は韓国の学生団体で新北団体としても知られる。その第1期と第3期の議長が揃ってムン・ジェイン政権で外交、安全保障分野の要職に起用される見込みになっているわけだ。記事は自主時報の記事を要約した上で、我が民族同士の哲学と米国に対抗する勇気を出すべき韓米ワーキンググループ THAAD 米韓合同訓練はすべてなくすべきと述べ、今回の人事で李仁栄と任正則の2人にかける期待が大きいと報じた。友好国から期待されるような人事は国同士の協力関係を促進する上で極めて好ましい人事である。しかし、韓国や米韓同盟とは敵対し、国際社会の反対を押し切り核ミサイル開発に邁進するとともに、人民の人権を踏みにじる北朝鮮政府が期待する人事は、韓国の安全保障を脅かし、国際社会との協力に逆行する人事と言わざるを得ない。李候補を具体的に分析し検証してみたい。統一省は、対北朝鮮制裁の回避を主導。李仁栄氏は21日の会見で、南北間で物々交換方式の小さい交易を提案した。人道的交流と関連した領域においては、韓米ワーキンググループで話さず、韓国政府が独自に判断する、北朝鮮の白桃山、ペクトゥ産の水、大同港、デドンガンビールと韓国の米、医薬品を現物で交換する案を例に挙げた。この例示品目が安保理が禁輸品目に指定していないものだからと思われる。北朝鮮が求めるのは現金収入であり、こうした物々交換方式にすぐに乗ってくるとは思われないが、こうして風穴を開けることで制裁のなし崩し的な無効化を狙っている可能性がある。こうした物々交換の提案については、韓国の外交部からも懸念の声が出ている。ある当局者は、安保理の制裁に抵触しないようしっかりとチェックすべきだと述べたという。また、輸送方法にも技術的な問題がある。トラックは軍用転換の恐れがあることから、安保理制裁により北朝鮮への搬入が禁止されており陸路は不可能。空路や海路では、米国は北朝鮮に立ち寄った船舶や航空機の自国への入港と着陸を一定期間認めておらず、制裁対象になる可能性が高いという李仁栄氏は、こうした難問を克服してでも、北朝鮮に対する政策の無効化を図りたいようだ。この提案の目的は、南北交流の障害となってきた、韓米ワーキンググループを排除した南北交流を始めることを手始めとして、さらに経済交流の範囲を広げていく意図が見え見えである。何のための北朝鮮訪問か。人事聴聞会で、李候補は、私が特使になって平壌を訪問することが硬直した南北関係を解決することに役立つのならば、100回でも躊躇しないだろう。金正恩国務委員長に会えば、全面的な対話の復元から始めたい。人道的協力を通じて、信頼を回復し、
さらに南北間合意を行い、約束したことを履行することに遅滞なく取り組むなどとも述べた。さらに、韓米ワーキンググループについては、制裁領域ではなく、人道的協力は独自に判断して推進する可能性があるとして、ワーキンググループの判断には必ずしも縛られない姿勢を示した。李候補は明らかに人道支援を糸口にして、北朝鮮との交流を拡大することを意図している。北朝鮮との約束は安保理制裁に抵触したり、米国から止められていたりするため進められないでいたが、これを推進するための対話をすることが平壌訪問の目的である。つまり、李候補は国際社会との協力ではなく、北朝鮮との対話を優先する姿勢であり、李候補が平壌を訪問すれば、おそらく現在の北朝鮮に対する国際的な制裁体制を維持していくことは困難になるだろう。李統一相候補は主体主義者。さらに23日の国会人事聴聞会では、李候補が北朝鮮の主体思想を信奉しているかどうかが注目を集めた。北朝鮮メディアが我が民族同士の哲学と述べたのと気を一にするものである。元北朝鮮の駐英公使で韓国の国会議員となった大野長弘、テヨンホ議員とのやりとりの主要部分は次の通り。太志議員、私が北にいた1980年代当時、北では韓国に主体思想信奉者が非常に多い。全外教という組織があるが、組織構成員は毎朝、金日成主席の肖像画の前で南朝鮮を米帝の植民地から解放するための忠誠を誓うと言われていた。李候補は全代表の初代議長。李候補、北ではまさしく知られていなかったようだ。全代表議長の私が毎朝、金日成の写真を置いて、そこで忠誠を誓って主体思想を信奉したと。そのような記憶はない。筆者中、毎日ではないかもしれないが、そのような気持ちは一切なかったとも言っていない。太志議員、フェイクニュースか？李候補、誇張された話だ。このやりとりを見て、読者諸兄はどう思うだろうか。誇張された話というのは、そこに少なくとも一部の真実が隠されているということではないだろうか。さらに、統合党議員のホーブリ、パクジン氏は、民主化運動記念事業会が保管する1987年9月の李仁氏英による文書、同志よ、前進、同志よ、闘争について質問した。僕議員、文書の中に革命の主体は、資料、中、金日成、等、大衆の三位一体という部分に同意するか。李候補、私が述べた内容かもしれないが、同意するとは言えない。李候補は自身の主体思想との関連について何とか打ち消そうと答弁している。しかし、前代表が北朝鮮の主体思想を信奉しているとの疑念が韓国では広く持たれており、李候補の答弁の歯切れの悪さはますますその疑念を強く持たせることになった。北朝鮮の主体思想を信奉している人物が北朝鮮との交流、対話の窓口となる。これでは韓国の対北朝鮮政策が北朝鮮の意向で形成されることになるのは間違いないだろう。悪いのは韓国という李候補。李候補は北朝鮮が先月16日に海上、ケソン南北共同連絡事務所を爆破したことについて、これが南北合意に違反することは認めたが、そのために北朝鮮の損害賠償責任を問うのは難しいと述べていた。李候補によれば、北朝鮮が事務所を爆破した背景には、韓国側の民間団体のビラ散布、南北合意の不履行に対する不満など様々な要因がある。政府は早期に南北対話を再開し、関連問題の実質的な解決努力を続けていく、と述べた。しかし、民間団体のビラ散布は、金正恩氏が北朝鮮において言論を封じ、人民を虐待しているとの真実を故郷の人々に伝えようとする脱北者のつつましい努力である。これを北朝鮮の抗議を受けて抑圧する韓国政府を国際人権団体が強く非難している。また、南北の合意に違反し、ミサイル発射などの威嚇行為を繰り返し、
南北経済交流を行えない環境を作り出しているのは北朝鮮の方である。まずは北朝鮮の行動に対する非難があるべきではないのか。李候補が21日に国会外交統一委員会に出した答弁資料では北朝鮮が非核化の意思を持っていると判断していると明らかにした。李氏はその根拠として2018年に訪韓した北朝鮮特使団は金正恩国務委員長が北に対する軍事的な脅威が解消し、体制の安全が保障されれば核を保有する理由がないと伝えたことを挙げている。李候補は、金委員長は我々の大統領を含む各国の指導者に自身の考える非核化は国際社会が要求する非核化と全く違わないことを数度にわたって表明したと認識していると述べた。これは南北首脳会談、米朝首脳会談が本格的に開始される前の発言であり、その後の交渉の経緯を見ても、これが事実と反することは一目瞭然である。李候補は依然として北朝鮮の宣言の片棒を担いでいるとしか思えないのだ。李候補が統一相になれば、韓国はひたすら北朝鮮の行動を追認し、金正恩に追従する南北関係が構築されることになるだろう。北朝鮮追従は韓国の交渉力を弱めるだけ。ムン・ジェイン大統領は16日の国会開院式の演説で、歴代の南北首脳会談の成果の制度化と、史上初の南北国会会談も第21代国会で必ず実現することを期待する南北関係の後退がない前進、朝鮮半島の平和の不可逆性を国会が保障すれば、朝鮮半島の平和の推進基盤はさらに強まるはず、と述べた。ムン・ジェイン氏は南北交流が進まず、米朝対話も途切れる中で、外交、安保のトップを入れ替えて、南北対話を実現しようと、しゃかりきになっている。北朝鮮が対話をする気がないのに、韓国政府だけが対話にこだわっているのだ。これでは今後北朝鮮との対話が再開される時も、北朝鮮ペースでの対話となりかねない。だとすればそれは、北朝鮮に対する制裁の緩和を話し合うためのものになるのであろう。決して北朝鮮の非核化を促し、ミサイル開発を止めるものにはならないだろう。李候補は今年8月に予定されている米韓合同軍事演習の縮小も示唆した。李候補は国会答弁書の中でコロナ事態が起こっている状況では現実的な制約を考慮しながら訓練の規模を戦略的に検討する必要があるとの考えを示している。ちなみに与党、共に民主党の中には合同軍事演習の延期を南北関係の突破口にしたいとの思惑もある。今の南北関係は北朝鮮の一方的な圧力の中で振り回されている状況にある。こうした中で韓国が対等な立場で北朝鮮と交渉していこうとすれば、韓国もしっかりとした防衛体制を維持構築していくことが不可欠である。外交と軍事が切り離せないものであることを全く無視した論理である。